はい、どうも、カードショップ山本への山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日6時と18時に MTG 関連の動画をアップしています。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録、あと高評価、グッドボタンよろしくお願いします。はい、本日紹介するデッキはこちらです。青炭人ということで。はい、まあ前回からね、いろいろと反省点踏まえながらね、こう調整したんですけども、こちら全部島です。で、陣をね、4枚入れて、トレイヤーの恐怖4枚。で、まあ、島なんでね、四季の流れ。あとは、八景の渇望。まあ、ここら辺がね、もう相性いいんで、も全部島。大田原も抜きました。純粋な感じで。調整して、あと、まあ、打ち消し、ちらほら入れてという感じですね。はい。さあ、これで、早速ランク戦やっていきましょう。はい、プレイ。さあ、7枚でキープ。さあ、ミラーですか？さあ、決定的瞬間。どうしましょうか。パターン終了。さあ、八景の活動。さあ、コール。さあ、トレイリアの恐怖。さあ、ダック。ターン終了。記憶の反乱とか飛んでくるんじゃないの？来なかったね。でも向こうも何かしらやってくると思うんだけど。さあ、アタック。さあ、知識の流れ。ナイスティル。ジンがいらんか。さあ、トレイリアの恐怖。さらにジンが出てくるが、
どうしようかな。まあ殴るか。あ、当たった。あと5点。うーん、ターン終了。カード3枚捨てる。さあ3枚捨てます。さあここですね。僕も結構マナがあるからな。しかしまあとにかくあと一発。ターンもらいます。さあ渦巻き切りの更新。思い切ってきましたね。ここを払わします。さあ下支え。はい、対戦ありがとうございました。さあ7枚でキープ。いや6戦ぶりに先行取った。でもちょっと青の単陣使うにはしんどい日なのかもね。もう赤単、白単、
緑の不敗層かも、そこばっかり当たるから、あ、向こう全部先行で、まあ勝てん、まあきつい。とりあえず1枚全員いきましょうか。回りが悪いな。なるぐらいの肩が悪い。さあ考慮、さあ、ゴール。さあ、トレイリアの恐怖を出して殴っていく。もう一声欲しいな。これはブロック戦でいいかな。さあ、アタック。もうちょっとダメージ食らいたくないかも。さあ、これで勝ちですね。さあ、アタック。大会戦ありがとうございました。さあ、7枚でキープ。土地を出していく。で、まあミラーか。
応土地3枚あるんでね、僕も落としたけどまた引くっていうね。なんか土地地獄に落ちそうな展開ですね。さあ決定的瞬間、ミラーかと思ったらちょっと違いますね。時計の活動ここで打っておきましょうか。マジか、土地が来ない。嫌だなこれ。仕方ないか。LO でしたか。それはね、またちょっとやりにくいな。さあ、ジン。消えく希望落としたのちょっと痛かったんですよ。恐怖いらんや。向こうも下手したら陣の攻撃力が異常なことになる。慎重に。OK です。はい、さあアタック。さあターン終了。まあ、ライブラリー半分になるとかも別にいいんですけど。これは OK ですね、別に。脅迫も OK ですね。まあ、今嫌なのは消えゆく希望から。はい、対戦ありがとうございました。面白いハンドではあるけど、これ高校でこんなことやってていいのかな。まあまあ行くか。3ターン目にジンジンジンみたいなね、345みたいな感じで行けたらいいな。そのためには最初の考慮大事だね。4枚目の陣来るか。おお、土地来だ。ありがたい。お、しかも追加で土地が来た。この時点で陣が4枚見えてるのが異常だよ。
まずジン1体目生き残れるかな。土地来ない限りもう出し続けるしかないっていう。強っ。戻すか。さあ、欲しいかな、これはね。え、土地来ないと厳しいよね。さあアタック。さあジン、土地来ないときつい。守れないかな。3枚引いて2枚捨てる。なかなかす。1枚。殴りたいけどな。一回待つか。まあうまくいけば次のターンで削り切れるかもしれん。両方殴ってきた。あ、もらいます。さあアタック。さあ傲慢な陣出します。さあこれでターン終了。さあブロックして、そっから渦巻く霧の更新。はい、対戦ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。オタン人ということで、まあ、知識の流れ4枚採用して、もう土地は全部島という形だったんですけども、まあ、発見への渇望とも非常に相性いいし、だいぶバランスは良くなってきたのかなと思うんですけど、やっぱりあれだね、弱点は変わらんね。その立ち位置変えるほどの調整がやっぱりね、青タンでは難しいですね。得意な相手にはとことん強いけど、その逆がまたとことん弱かったりするんで、そこら辺はちょっとまあ今後の課題かなとは思いますけど、はい、まあそんな感じでジンが好きな方はね、ぜひ遊んでみてください。さあそれでは今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。